も肉まんです。今回コストコ購入品紹介開封編後編です。前編をご覧になってない方はぜひ前編もご覧ください。それでは後編スタート。まずはじめにフランス産ブレッツチェダーオニオン 500g 入り、お値段が778円でした。賞味期限は買った日から9ヶ月間ぐらいありました。ブレッツからの新商品です。今まではカマンベールチーズ、ゲランドの塩、アソートボックス、ポルチーニだけ、いろいろなものが販売されてました。私はアソートボックスの塩バター味だけちょっとバターの香りが強く苦手だったんですけど、その他どれも美味しく当たり商品が多いメーカーさんです。コストコオンラインショップにもこちらの商品売られてました。商品の特徴、フランス産じゃがいも使用、カリカリサクサク食感、 100% ひまわり油使用、防腐剤なし、旨味調味料の添加なし。商品の詳細、味も書かれてますね。強い味わいのチェダーチーズと厳選されたブルターニュ地方の玉ねぎは自然な甘さが感じられます。最高の組み合わせのフランス産ポテトチップスをぜひ試してみてくださいと書かれてます。ブレッツの商品はすごくこだわられてそうです。で、原材料のところを見てみると、オニオンパウダーが 1.5%、 チェダーチーズパウダーが 0.3%、 チーズに関してはかなり少なめです。なのでオニオンの味がメインなんですかね。ここにも英語でいいことが書かれてます。では開けていきましょう。オープン。いつも通りギザギザタイプですね。厚みもしっかりあります。いただきます。うん、美味しい。味はオニオン主体なんですけど、チーズの香りがふわっと鼻から抜けていきます。チーズの味というのはそんなにしないですね。ポテトチップスの厚さもすごくちょうどよく、ザクザクサクサク食べられる食感で、すごく私好みです。塩味もしっかり効いてるので、このままで十分美味しくいただけます。濃すぎず薄すぎず、本当にちょうどいいバランスです。チーズの味にも癖がないので、万人受けして食べられる味かなと思います。カマンベールも好きなんですけど、これも美味しいですね。どんどん進んじゃう味、リピートあり。これもアソートボックスに出てくれたらいいな。続いてゴディバブラウニークッキー 480g 入り、お値段が1458円でした。賞味期限は買った日から7ヶ月間ぐらいありました。チョコレート以外の販売はすごく珍しいですね。前にほうじ茶クッキーは売られてたんですけど、チョコレートよりクッキー系の方が好きかも。こちらの商品コストコオンラインショップでも売られてました。お値段が2058円と店頭より600円お高いですね。商品の特徴、ベルギー産チョコレートを練り込んだクッキー、コストコ専用商品。商品の詳細、外はさっくり、中はブラウニーのようにしっとりとした食感のベルギー産チョコレートを練り込んだクッキーです。食べきりサイズの個包装で、いつでも好きな時に気軽にゴディバらしい本格的なチョコレートの味わいが楽しめますと書かれてます。ここには重量で管理しているため枚数は異なる場合がありますと書かれてます。目安は35枚みたいですね。なんか箱からして高級感ありますよね。では開けていきましょう。オープン。全てカラーインチ、ゴディバの印もあります。何個あるんだろう。数えてみました。全部で35個入ってました。1個あたり42円です。ゴディバらしく包装も綺麗ですね。ブラウニークッキーの大きさは4センチ×4センチありました。
持った感じからはすごく外もしっとりしてます。濃厚そう。いただきます。おいしい。私好きです。チョコレートの甘さもそんなになく、後味カカオの風味がしてとても美味しいです。サクッとはしてないので、クッキーというよりはしっとり柔らかなブラウニーを食べてるようです。本当にチョコレートが濃厚です。オンラインショップでは外はさっくりと書かれてたんですけど、サクサク感は全くないです。しっとり系のクッキーが好きな方は好きだと思います。これは濃厚なチョコレートなのに後味すっきりと甘さが消えていく感じ、とても気に入りました。すごく美味しかったのでリピートあり。続いてごぼうチップス、香ばし醤油味 80g かける4袋 320g 入り、お値段が1448円でした。1袋あたり362円です。賞味期限は買った日から6ヶ月間ぐらいありました。ごぼうサクサクそのまま、1袋で食物繊維、レタス約3個分、3個分すごいですね。そのままつまんでおやつやおつまみに、料理に一工夫、いろいろなものに使えそうです。では開けましょう。オープン。シンプルなパッケージですが、個包装カラー印字されてます。でそれぞれパッケージに原材料、賞味期限なんかも書かれてますね。すごく親切です。袋から出してみました。一袋に入ってた量は思ってたよりありました。ごぼうそのままです。薄くスライスされてるのですごく食べやすそう。いただきます。美味しい。サクサクボリボリといった食感で食べられて、おせんべいのようですね。香ばしい醤油味で、噛めば噛むほど甘みが出てきます。そしてごぼうの香りがちょっと鼻を抜けますね。香りはするんですけど、そこまでごぼうの味はしないです。しっかり醤油という味なので、もうちょっとごぼう感欲しかったです。ただ食感、味ともにバランスもよく美味しかったのでリピートあり。どんどん食べられちゃう、止まらない。続いてオールドエルパソトルティーヤチップスソルト味 185g かける10袋入り、お値段が1980円でした。1袋あたり198円です。賞味期限は買った日から3ヶ月間ぐらいありました。オールドエルパソさんからの新商品です。前に売られてた商品でタコスキットなんてものがあったんですけど、これすごく美味しかったです。有名なメーカーさんみたいで安心して買います。カルディなんかにもよく売られてますね。オープン。全てカラー印字です。原材料だったり賞味期限もしっかり書かれてます。シェアもしやすいです。ここにはグルテンフリー、防腐剤不使用と書かれてます。こだわられて作られてそうですね。で裏面にはコーンチップスに塩のみで味付けした香ばしいチップスです。そのままでもサルサソースをつけてもお楽しみいただけますと書かれてます。いろいろアレンジはできそうですね。私はいつもアボカドディップで食べるのが好きです。結構トルティーヤチップス自体量は多めです。まだあと1杯ぐらいいけそう。いただきます。味は塩味でシンプルですね。でトルティーヤチップス自体すごくしっかりとした硬さのあるチップスで噛み応えあります。今までで食感的には一番硬いかも。ここ最近トルティーヤチップスデビューをしたんですけど、やっぱり美味しいですね。
な感じで今回コストコ購入品紹介開封編後編でした。最後までご視聴ありがとうございました。今回買った中でハズレっていう商品はなかったです。どれも美味しくいただけました。特にまたリピートしたいなと思ったのはゴディバのブラウニークッキーです。これはコストコ限定でもありますし、ゴディバの中で私は一番気に入りました。コスパもよく買いやすかったです。ぜひ気になるものあったら買ってみてください。オフショットはごぼうチップスうどんにかけて食べたいなと思ってます。出来上がり、ごぼうチップスを浸してしんなり食べられるんかな。うん、なんか甘くてちょっと不思議な味ではあるんですけど、ごぼう感もあり癖になりそう。うん、パリパリ感もまだ残ってますね。うん、これはこれで美味しい。浸してすぐ食べるとサクサク感がまだ残ってるんですけど、結構浸したものに関してはごぼうに戻ってました。ごぼう本来の味が楽しめてありかなと思いました。ぜひ気になる方は試してみてください。